こんにちは。朝6時半です。黒い雲と白い雲が浮かんでいます。気温は0度、寒いですね。雨が降った形跡があります。風は少しだけ吹いています。パンパスグラスが微妙に揺れています。薄い氷が張りました。氷点下になったんですね。ポテンティラは、霜のような凍ったような、ピカピカ光ってました。 iPad を固定する前にチッチがやってきました。6時40分頃の朝焼けです。この後多分綺麗な太陽が見られたと思うんですが、あっという間に上の方に登ってしまいました。半田山もうっすらと雪化粧しています。チッチがやってきました。今日も軽快にミルワームを食べています。チッチにしては珍しい失敗が起きました。もう一度スローで見てください。ミルワームを加えたんですが落としちゃいましたね。口を開けちゃったんでしょうか。慌てて縁台に乗ります。いましたね。捕まえて飛び去りました。確かにミルワームを捕まえた時に口を開けると落としちゃいますよね。それからは落とさないようです。白石霊のオスがやってきました。ずいぶん長い時間家の近くにいるようになりました。よちよちと歩きながらあちこち見てますね。チッチ、早く私の手に乗らないと白石霊が先に手乗りになっちゃうよ。チッチにその気がないと手乗りにはできないんですけどもね、私の方も朝寒くて根性がありません。昨日道を歩いていたらば、近所にジョウビタキのオスがいたんですが、あれはチッチだったんでしょうか、それとも他のジョウビタキだったんでしょうか。多分区別はつかないと思うんですが、チッチだったような気もします。ジョウビタキの縄張りどれくらいの広さなのか、今度調べたいと思います。そうするとはっきりするかもしれませんね。左側が白石霊のメス、そして奥にいるのがハシボソガラスの白ボタンです。白石霊はどこかに行ってしまいましたね。白ボタン、今日も用心深いです。何年もうちに来ているのに、こんなに用心深いカラスは珍しいと思います。一つ加えましたね。白石霊また飛んでいきました。チッチも来ました。チッチはミルアームがいなくなるまで食べます。たまに下の方にミルアームがいる時もあるんですが、大抵一匹残らず食べますね。飛んでくる時は足でブレーキをかけながら飛んできますね。このか細い足ですけども丈夫ですね。そろそろ最後かな。今度は物干し竿の方です。青空になってますね。スローでもう一度見てください。加えて飛んでいきました。もう一度来ましたね。今度はすごい速さで戻っていきました。白石霊のオスです。デジカメで撮影しています。メスもいましたね。大きなご飯の塊を食べようとしていました。オスもメスもちょこちょことよく動きますね。メスの方が優しい顔のような気がします。丸尾です。これは夜の丸尾です。まん丸になってますね。今日も天気がコロコロと変わっています。今日はこの辺でバイバイにゃん。